こんにちは。障害年金コンサルタントの宮里です。少し前の北海道新聞ウェブ版に、うつ病対策に取り組むある IT 企業が取り上げられていました。素晴らしい取り組みだと感じましたのでご紹介します。記事によると、うつ病対策を取っているのは、電子認証サービスの大手、サイバートラストという会社で、旭川市内にあるログハウスを1棟借りて、希望した社員が 4、5 名で1週間滞在するというものです。森林浴の効用を研究している旭川医大の住友医師らが森林浴のプログラムを作成。午前中は近隣を散策し、午後は自由行動でサイクリングや釣りなどをしたそうです。サイバートラスト社は社員100人のうち常時 3、4 人がメンタル不調で休職しているという状況を鑑み、うつ病予防対策として今回の取り組みを始めました。4ヶ月で35人が参加したということです。参加者の 91% が満足できたと回答しており、今後も継続していくそうです。 IT 関連の業界は仕事もハードで、うつ病を発症してしまう人も多いのが特徴です。旭川の自然に触れ、適度な休養、運動を行えるサイバートラスト社の取り組みは素晴らしいものだと思います。ただ、この森林浴プログラムはうつ病の予防や軽度なうつ病には効果があると思いますが、うつ病が重症化してしまうと外出や人とのコミュニケーション自体が困難になってしまいますので注意が必要です。重度のうつ病者は自宅でしっかり療養してもらい、職場復帰のプログラムの一環として森林浴を行うのも良いのではと感じました。多くの企業がうつ病に対して誤解や偏見を持っている中、サイバートラストのような会社がもっと増えていけばいいなと感じました。